どうもこんにちは、ロックンクローラーズです。今週も週刊 RC クローラーをやっていきます。ちょっと鼻声なんですよね。風邪ひいてるわけじゃないんですけどね、ちょっと寒くなってきましたよね。今年もね、あと2ヶ月ってことなんで、1年早いですね。ってことでですね、今週は、新製品情報ね、そこまで多くはないんです。僕がピックアップした情報っていう意味でですね。ただしですね、最後にね、めちゃくちゃ注目製品、これの話をしますので、ご覧いただければと思います。まずはこちらからかな。GRC、中国のですね、パーツメーカーですね。すごく品質がいい、よく考えられたね、パーツを多くリリースしている GRC のトラクサス TRX42021 ブロンコ用のインテリアですね。インテリアキット、組み立てキット。これをですね、OBL ホビーさんがですね、GRC の代理店をしていますので、サンプル品を送ってもらいました。こんな感じのね、プラスチック製で、全部ね、はめ込み式のキットです。接着剤とか不要ですね。もう全部カットされていたりとかするので、大きなね、調整は必要ないと思います。正規品にはね、デカールとかもね、付属してるみたいです。こんな感じでね、組み上がったものをシャーシ側につけるんですよね。感覚的な話かもしれないんですけれども、ボディにインテリアがついているよりシャーシにインテリアついてた方が、ボディの脱着とかもしやすいですし、なんとなくね、フィッティング感も良くて、ガシッとまとまった感じがするんですよね。このスタイル結構いいと思います。カスタムする時とかね、外さないといけないんですけれども、ネジね、4つぐらい、8つか、8個外せばいいだけなんで簡単です。ただしですね、トラクサス純正のこの LED プロスケールのね、ユニット、これつけてる方はですね、このままパカってはめられないんですよ。なので移動する必要があったりとかして、ちょっと工夫は必要ですね。続いてはちょっと小ネタなんですが、ヨコモさんですね。ヨコモといえば僕にとってはやっぱりドリフトのラジコン、ラジドリっていうイメージがあるんですが、ヨコモさんが伝説のね、マシン YZ870C スーパードッグファイターを復刻するという情報が出ていましたので、情報をシェアさせていただきました。これバギーですよね。スーパードッグファイター。僕はね、全然詳しくないんですが、これ復刻版って結構やっぱり気になりますよね。当時ものはこんな感じみたいですね。強小の復刻版とかもいいですけれども、ヨコモのね、このドッグファイター、これちょっとマニア心くすぐりますよね。続いてはですね、トラクサスの新製品情報ですね。18分の1の TRX4M フォード F150 のハイトレールエディションですね。ハイトレール版の車種にフォード F150 が追加されました。ちょっと前にはですね、この軽点ですね、シボレーの軽点、これが追加されて、これもハイトレール版なんですが、シボレーとフォードで、2車種ハイトレール版がラインナップに加わったという形ですね。ちょっと似てるのでね、僕一回写真これ間違えちゃったんですけども、こういうピックアップのハイトレール版ってことで、10分の1にもね、この2車種はラインナップされてますが、そちらのスケールダウン版ということですね。カラーもね、こんな感じで3色展開になっていて、さすがのね、トラクサスなのでね、こういう細かいディテールとかもよくできています。価格はですね、174ドル99ということで、日本の正規販売店さんでも、価格はね、日本円価格になりますが、しばらくしたらね、取り扱いが開始されるんではないかと思います。そして、チームアソシエイテッドからですね、新製品プロ2のこちらのですね、ホットロッドスタイルのラジコンが登場しました。 RT10 のショートホイールベースバージョンですね。こういうですね、スタイルのラジコン、いかにもアソシっぽいですよね。これ見てかっこよくないですか？このボディもいいし、このね、ワイドトレッドな感じもいいしね、これはめちゃくちゃ楽しそうですね。オフロードもいけますよね、これね。タイヤちょっと変えたりとかしてね。ホットロッド系のね、RC っていうと RC エブリデイってところがね、本格的な、ラットロッド的なやつ出してますけれども、こっちはね、ボディとかこの辺のね、スタイルがホットロッドってだけで、シャーシ自体はね、これよく走るアソシの
技術が詰まったですねシャーシになっていますので、走りもね十分楽しめるんじゃないでしょうか。高速走行もね全然いけると思います。349ドル99ってことでですね、こういうねちょっとワクワクするようなねアソシの製品も今後入ってきたら嬉しいですね。続いては小ネタなんですが、タミヤのねメイクアップ剤のチッピング液ってものがリリースされたそうなので、紹介をしました。チッピングってこういうなんかダメージ加工する時の技だそうです。僕はねやったことないんですが、ラジコンのプラボディとかでも使えるかなと思って興味を持ったんですね。はじめに下地の色ね、サビの色とかを塗装します。必ずラッカー系塗料を使うことですね。ポイントはね、これはラッカー、そしてチッピング液を塗って、そしてアクリル系で上塗りボディ色とかを塗ると。その後ですね、乾いたら水をですねこの剥がしたい部分とかに塗るそうなんですね。それでふやけてくるそうなんですよ。ふやけるというか柔らかくなる塗装が。それでこうやって剥がすと、これでこのダメージ加工、リアルなねダメージ加工を表現することができるという代物みたいです。結構活用できそうですよね。ちょっと1個買ってみようかなと思います。そして次はですねアリエック製品の話なんですけど、僕これね前買ったの紹介したと思うんですよ。この紫のやつね。これ出た瞬間に買ったんですけれども、あれからですね1ヶ月ぐらい経ってですね、早速ですねいろんなバージョンが出始めてるよってことです。こんなねクローム処理されてカーボンプレートの採用されたタイプとかですね、なんとスケルトンのケース、こういうもののバージョンとかも出ていて、しかも値段がですね僕が買った時7700円ぐらいだったのが今5700円ぐらいになってますね。非常に安くなってます。5000円ちょいでオーバードライブ 30% ついたですねこの低重心ギアボックス、しかもスキットプレート付きですからね、これは破格でしょう。要チェックですね。そしてですねタミコっていうですねドイツのホビーショップの限定版でですね、タミヤのこのダンシングライダーですね、これがですねカスタムスピードデリバリーっていう名前の製品がリリースされています。333台限定とのことですね。これタミヤのねもともとある製品なんですが、タミヤ製品多くリリースしていますし、ドイツってねタミヤ強いですよね。これがタミヤのやつね。これをですね、ちょっとねボディとかホイールとかこの辺ちょっとオリジナルカスタムを施した製品ということでキット版ですけれども発売されました。値段もね変わんないんですよね、ほとんどね。ただし日本から買おうと思うと送料がかかるのでちょっとね現実的ではないかもしれませんが、こんなスタイル結構好きな方いるんじゃないでしょうか。タミコいいと思います。そしてですねこれはラジコンネタというよりもカメラネタなんですが、ちょっとねラジコン撮影用のカメラもう1台サブカメラ欲しいなと思ってちょっといろいろ調べてるよって話です。今僕ね iPhone14 Pro Max これで、ほぼ全ての動画を撮影しています。今までも撮影してきました。ただしいろいろねメリットデメリットがあってですね、簡単に言うとですね1台だとねちょっと撮影するときに動画と写真両方できないので、もうサブが欲しいなってずっと思ってたんですよ。あと手ブレ関係のジンバルがちょっとぶっ壊れましたよっていうのもあって、こんな風にねなんか新しいカメラ買おうかななんて思っているんですが、GoPro がいいかな、 DJI の Osmo Action 4いいかな、今日出ましたね、なんだっけ、Osmo Pocket 3か、これがめちゃくちゃいいみたいなんですが、ラジコン撮影用途で言うとちょっと向かないのかなとかね、やっぱポケットではなくてアクション4の方がいいのかなと、またはそもそも論で、Vlog カムみたいなね、ソニーのねミラーレスとかああいうもの、あんまり高くないやつね、その辺を導入するのがいいのかなとか、ちょっといろいろ迷っているところです。実際買うかはちょっとわからないんですが、今そんな感じで考えているんですが、映像的にはですねやっぱり iPhone 十分なんですよね。 iPhone でね、なんで新しいジンバル買って
今まで通りの運用でもいいのかなとかね、なんかちょっと冷静になってきました。そしてですね、今週の最後はこちらですね。バンキッシュプロダクツから出ました新製品 VRD カーボンキット。これがですね、いきなり出ましたね。これはちょっとびっくりしました。バンキッシュこういうの出すのかな、出しそうではあったけれども、結構意外だったんですよね。これ何かっていうと、ビルダーズキットなんですけれども、いわゆるですね、アキシャルの SCX10 Pro と同じようなコンセプト。つまり、競技車両向けのキットですね。バンキッシュというとですね、もともとはアルミメーカー、アルミパーツメーカーですね。ホイールとかアクスルとか、そういった類のね。今でももちろんその辺は人気なんですが、その後成功でですね、バンキッシュはこういったですね、キットを出しました。VS410 のね、オリジンですよね。このインターナショナルハーベスターのスカウト2ボディからインスパイアされたようなこのスタイル。めちゃくちゃかっこいいですよね。これはもう普遍的なかっこよさがありますね。僕もボディだけは持っています。最近ね、別のシャーシに取り付けたんですけれども、その後ですね、VS410 はですね、プロとかウルトラっていうタイプのものも出たんですけれども、VS410 プロとかその辺はですね、やっぱ$900近くしてキットでね、キットですよ、RTR じゃなくて、キットでその値段っていう、いわゆるハイエンドクラスの製品でした。ただし、フェニックスという製品がその後出るんですね。RTR で。キットもありますが、これがですね、トラクサスの TRX4 とかアクシャル SCX103 とか、あの辺と同価格帯で出ましたね。$450ぐらいから$500ぐらいの間でね。そして、フェニックスの後は、4ダイスというものがね、つい最近出ましたよね。これね。いや、これフェニックスだ。どれだっけ？これか。4ダイス。これも似てるんだけどね。4ダイス。これがRTR としては最新だったんですが、今回出たのがこの VRD カーボンキットということでですね、意外と予想を超えた製品を出してきました。さっきも言ったようにね、競技車両向け LCG とかね、そういったシーンを意識した作りになっているので、レールはカーボンですね。これ見ればわかると思うんですけれども、完全な新しいプラットフォームです。バンキッシュにしては。バンキッシュって基本的には VS410 のプラットフォームが今まで採用されていましたね。どの車種でも。若干の違いはあるにせよ。でもこれはですね、完全な新しいプラットフォームです。そういう点でね、非常に注目すべき製品かなと思うんですね。細かいことはちょっと割愛しますが、こういったね、トランスミッションもこれ、新しいものになってます。しかもですね、これオーバードライブが 21% 搭載されています。そしてアクスル、ポータル版です。ウエイトもちゃんとついていて、中にはね、真鍮製のパイプというか、そういったものも中に入っています。そしてなんとポータルアクセルのギアにもオーバードライブが装着可能でして、フロント側ね、合計で 37% のオーバードライブにすることもできるんですよね。これすごいですよね。これはですね、正直アキシャルのね SCX10 Pro にはですね、僕はあまり魅力は感じないのですが、バンキッシュのこれはですね、買っていい一台、そんな気がしています。っていうのは、やっぱバンキッシュって走りに対してすごくね、こだわっているメーカーなんですよね。VS410 シリーズでも僕持ってないですけれども、仕上がった時の美しさはもちろんなんですけれども、やっぱ走りもですね、ノーマルでめちゃくちゃいいんですよ、バンキッシュって。そこが出してきたこういう競技車両向けの設計で作ってきたね、この彼らの答えっていうものをやっぱ感じてみたいですよね。ということでですね、これ価格は$429.99ですね。SCX10 Pro と一緒の値段です。攻めてきたって感じしますね。ということでね、今週はこんな感じです。今週はね、なんかね、仕事が忙しくってちょっとまだ頭が回ってないんでね、今回の喋りなんかね、グダグダしてしまったと思うんですが、また来週ね、復活したら動画撮ろうと思うので、その時はぜひ見てください。それではさようなら。